けるのかな、大本命だから。どうなんだろう。一心弦か。あれ、なんでしょうね。ここの町名としては一心弦ですよね、やっぱし。だけどなんか駅名になると一心弦になるよね。ダリーとかあるよね。なんでしょうね。うん。普通のちょっと北側って言ったらいいのかな。川上が一番北の端側らへんにあって、あの辺りですよね。完全に九州だと思っちゃったね。あ、よかった。おー、なんか立派な橋が。旧東海道の辺りか、こっち。そっかそっか。寺内町、これ高田宝山か。はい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 。高田温泉、温泉なんてあんだ、こんなところに。へえ。これ高田宝山ですね。はいはいはい。立派だなよ。改めて。寺参りってのもあれですけどね。あ、でも別にうち行ってもうおかしくないのか。うち信州高田派だから、ここ総本山だもんね。そうだ、あれ白山に出る道どこだったっけ。完全に蒸気を逸してますね。お、懐かしい。旧型のエブリワゴンよ。あ、このまますぐ行って、もうそのまま高手屋から行くか。高手屋、ここでやったっけ。あっちのまま行けたらいいや。よいしょ。ここを曲がると見とった中線バイパスの方に入ってくるんですけど、ここまで来たんやったらこのまま下道で南ヶ丘の方からね、時代抜けてまったことが手っ取り早し。結局この道の方面に戻ってきゃいいわけですからね。だったよな。そう、どっちのここで中西バイパスに入っても結局その高津屋小森のランプのところで、旧道の方にもう一回戻るのに、あそこで飛んじゃうんすよね。ああ、痛い痛い痛い。腰が痛い。ああ、はい、どっか温泉屋とこ極楽くんじゃ寄ってこうかな。昔はこっちの方に来ると、総務の言ったことも多かったんですけどね。あそこはもうなくなっちゃいました。ここで通のところ、確か。この道もだいぶあれですね、つまんくなりましたね。昔は修正バイパスできる前はよう積んどったイメージありますけど、さて
そう。なんか気がついたら、結局、抽選バイパスの方が入ってたりしてましたね。なんか言うとったら、全然気がついたりしてます。ガタガタや。うん。で、多分、ここだよな。多分ついたはず。ここのことだと思うんだ。あ、ちょうどアルミ缶持ってるようです。よし。さっきの壊れなんですよね。あの、まさかアルミ缶回収やってないですし、ペットボトルやってるんですよね。さあ、じゃあ外にやってきましたよ。ここがビュートロララブリー持ち川店かな。持ち川だよな、下の。合ってる合ってる。で、ここに、なんか、噂では、かなり変わった、ガチャガチャが置いてあるらしいんで、早速見ていきたいと思います。では、行ってみましょう。お、暗っ！さあ、寄ってきましたけどね。まあ結論から言うと残念ながら、探しとったお目当てのガチャガチャは、なかったですね。多分メーカーは、メーカーそのリース会社さんのやつはね、多分昔のまんまなんで、そこは変わってないんですけど、その探しとったそのレトロな商品のやつがあるんですけど、それはちょっと、残念ながらラインナップになかったなということで残念というところでございますね。代わりにと言ってないんですけど、まあ、せっかくギュートラ来たんでね、カツ丼買ってきました。牛トラといえばカツ丼ってね、あれね、まあ本当はね、他のやつにしようかなと思ったんですけど、ちょうど行ったら、出来たてのやつがガラガラガラと出てきたんで、もうね、まだね、あったかいんですよ。これはね、もうカツ丼しかねえだろうってことでね、早速、いただいていこうと思います。これでまた1本だろ。よし。さあ、ここからどうしようかな。黙々と食べながら考えたいと思います。もはや雑談するよ。そう、これもね、あの、いろいろと言われてるんですけどね、やはりあの、食べながら、うん、その、黙食しないのはどうなんだみたいなことがね、結構ね、あるんですけど、まあね、密閉空間ですからね、さすがに、これで言われるとね、っていうところがあるんでね、よいしょ。あったけ。食べたいぐらい、うまい、ここの牛トラ。牛トラといえばカツ丼ですからね。あの、本当に、あの、ちゃんとカツ丼屋さんみたいに、出汁といって、あの、ジャーと入れて、あの、自分のところで、あの、煮立て作ってますからね。ちょっとびっくりしたのが、あれですね、なんか、鶏肉がえらい値上がりしとったもんで、あの、どうしたら牛トラと思ったんですけど、あれですね、多分、鶏肉の兼ね合いでしょうね。あれで、そっか、卵が値上がりするってのは聞いてましたけど、そっか、鶏自体がいねえんだから、そりゃ、鶏肉もわかるのかってことでね。あの、なんか豚肉よりも高くなってましたからびっくりしましたね。そういうか、そういうあれになってんだなとかね。あ、これカツなんでね、あの、チキンカツじゃなくて、あの、トンカツの方ですからね。じゃあ、早速、いただいていきたいと思います。あれやらないと、一応タイム、あの、ね、一応ね、あの、タイムトライアルっていう体なんでね、完全に体ですけどね。よいしょ。じゃあね、取っていきましょう。